技のことだけでなく、パートナーの木原龍一選手とのほっこりとしたやりとりも魅力の、りくりゅうペアの三浦璃来選手の SNS 投稿。そんな三浦選手の投稿を見ていると、ついつい笑ってしまうようなハッシュタグが盛りだくさん。今回は、基本、フィギュアスケートの競技会や、普段の練習をメインに投稿を上げている三浦選手の SNS 投稿の中から、個人的に笑ってしまったハッシュタグのキーワードを、勝手にランキング化してみました。そもそもハッシュタグとは、SNS の投稿に対する、タグとして利用され、同じキーワードの投稿を瞬時に検索できたり、趣味、関心の似たユーザー同士で話題を共有したりすることを可能にする便利機能。しかし、今回ご紹介する三浦選手が投稿につけているハッシュタグは、どちらかというと、パワーワードのような意味合いが強く、強烈なインパクトとともに、私たちファンに向けて笑顔を届けてくれています。そんな三浦選手の SNS 投稿の中から個人的に厳選した爆笑ハッシュタグの第7位は、大活躍となった北京冬季オリンピックの閉会式で見せた地上でのスロー開脚ジャンプ写真とともに投稿されていた跳躍感。実はこちらの投稿、三浦選手の投稿ではなく、日本スケート連盟が投稿したものなのですが、当時テレビでも取り上げられるほど有名なシーンとなっており、三浦選手もフォローしていたため、ご紹介させていただきました。第6位は、今や2人の表彰台での定番となった、メダル。昨シーズンから出場するすべての大会でメダルを獲得し、いたずら好きの木原選手が始めたと思われるこのポーズは、今や三原舞依選手にも真似されるほど。写真として最初に残っているのは、昨年3月の世界選手権での銀メダルですが、三浦選手の投稿としてハッシュタグが付けられたのは、今シーズン初戦のスケートカナダでの素敵な写真とともに投稿されたものとなっていました。第5位は、三浦選手が学校生活とフィギュアスケート生活の両立の難しさを嘆いた投稿、高校卒業まであとレポート4枚。しかも今週まで、頑張るぞ、インカナダ。木原選手とのペア結成1シーズン目にして、大活躍を見せていた三浦選手。しかし、練習拠点のカナダでの慣れない生活の中、一人でもしっかりと学習を進め、その成果をレポートとして提出しなければいけない状況で、押し迫った期限に愕然とし、自身を奮い立たせる投稿で、心の声が文字となったハッシュタグとなっていました。第4位は、字面だけ見ると少し恐ろしいことを想像してしまうハッシュタグ、名前売ります。この投稿も三浦選手の投稿ではないのですが、昨シーズン3位となった NHK 杯の出場前に、NHK スポーツが投稿したもの。国内外に向けて、りくりゅうという存在を知ってもらうためにも、活躍して名前を売っていきたいという意味なのですが、結果、自己ベストとなる、総合209点台を叩き出し、見事グランプリシリーズ2大会連続表彰台となっていました。第3位は、三浦選手の投稿の中でも、最新の面白ハッシュタグ、母国ブランクリ。先ほど紹介した NHK 杯からちょうど1年後の投稿なのですが、三浦選手がインタビュー時に噛んでしまった言葉が自虐ネタとして投稿。木原選手の真似をして、日本で開催される大会、母国グランプリを噛んでしまっていましたが、そのインタビューを聞いていた会場は、温かい笑顔と雰囲気に包まれ、優勝した2人に祝福の声が寄せられていました。第2位は、今からおよそ4年前の投稿、どれだけのミスをしたかを競う、ミス日本コンテスト。カナダ、リッチモン
ンドで開催されていたジュニアグランプリシリーズに出場していた三浦選手が投稿したものなのですが、6分間練習の慌ただしいリンクイン時にうまくブレードのカバーが外れず可愛く転倒。その後もなかなかカバーが外れずケンケンしてしまう初々しい三浦選手の動画も一緒に投稿されていました。そして私が勝手に選ばせていただいた第1位はおじさんと少女。こちらは第4位の名前売りますの続きのようなものなのですが、2人が NHK 杯前に取材に対して話していた有名になるためのキャッチフレーズの一つ、このおじさんと少女に納得いかなかった三浦選手からは、2人が救済者ということからザ・ジェネレーションギャップという案も出ていましたが、ボツに。今ではそんなことをしなくても世界中に知れ渡るほどの知名度に。今回は三浦選手の SNS 投稿や三浦選手がフォローした投稿の中から選ばせてもらいましたが、この他にも三浦選手のセンスの良さが爆発しているコメントなどは数多く、その度にファンの方々を笑顔にしてくれています。特に個人的に気に入っているのが三浦選手のインスタグラムの自己紹介コメント。木下グループや中京大学に所属しているという情報に混じり、投げられたり振り回されたりしていますと紹介されているのですが、確かにそうなんだけどという気が。こういう一つ一つのコメントやハッシュタグに三浦選手のセンスの良さが光っており、競技でも大活躍が期待される今後の投稿にも注目していきたいと思います。